東京キッドは1950年7月20日に発売されたミソラ・ヒバリのシングル及び同年9月9日に公開された斉藤虎次郎監督による映画である。映画東京キッドのミソラ・ヒバリ1950年9月に公開され当時13歳だったヒバリが主演し、ヒバリが師匠と仕立っていた川田春久との共演も果たした松竹映画 東京キッドの主題歌として制作された。明るく楽しいリズムの本楽曲と映画が共に大ヒットし、戦後混乱期の日本人に夢と希望を与えたと言われている。キッドとは子供、若者という意味であり、本楽曲のタイトルは東京の街の子という意味がある。チューインガム、フランス香水、チョコレートなど、薄らのものが歌詞に多く含まれており、 戦後間もない当時としては斬新なものであった。当時、天才少女歌手と呼ばれた、ミソラヒバリの初期の代表曲として知られており、本楽曲はミソラヒバリの全シングルの売り上げランキング第9位となっている。また、悲しき口笛などのヒットで当時売れっ子となっていた、ヒバリの人気を不動のものにした。1998年時点でのシングル売り上げは、日本コロンビア調べで100万枚。 2019年に日本コロンビアが公表した累計売上枚数は120万枚で、ひばりの楽曲の中で累計売上枚数第8位である。東京キット浮世コー東京キットお祭りマンボポスター1950年、小畜公開。上映時間81分。ありがとうございます。